皆様おはようございます。こんにちは。こんばんは。黒政と申します。この放送では中国史好きの私黒政が中国史上の人物を紹介するコンテンツとなっております。皆様、実写劇場版キングダム第3弾、キングダム運命の炎をご覧になりましたでしょうか？私はね、映画公開して数日後に見に行ったんですけども、とてもね、面白かったですね。特にね、戦闘シーン。合戦シーンっていうんですかね。これがね、良かったですね。大迫力。将のね、傭兵シーン。どういった感じでね、兵を動かしているのかっていうのが、実写でね、見れたのがね、非常に良かったですね。やはり、アニメで見るね、傭兵と、実写で見るね、傭兵。その印象がね、どっちも動くシーンなんですけども、印象がちょっと違ってくると。面白い感じでしたね。次に配役の話。ここはね、似てる似てない以外に、もう、その俳優がね、好きとか嫌いとかね、だとかがあるので、最もね、賛否両論が分かれるところだと思うのですが、私としてはね、配役良かったですね。中でもね、よく抜擢してくれたと思ったのが、毛部役のね、平山雄介さんですね。もう顔がもう満点と、よく見つけてくれたっていうね。口の変曲がり具合とかね、もう最高ですよね。毛部自体は前回のキングダム、に、遥かなる第一、で、すでにね、登場はしているので、今回で初登場っていうわけではないんですけども、前作のね、時はちょい役であんまりパッとしなかったんですけども、今作のね、運命の炎ではね、ついに戦場でね、大暴れするね、モーブがね、実写モーブが見ることができると、素晴らしいといったところでね、というわけで、今回のね、人物紹介なんですけども、キングダム作中においてね、秦国最強の武人、新生秦の六大将軍の一人、毛部をご紹介いたします。それとね、今回は、創作物等での、当人とね、実写、史実のね、当人を比較する、実はあの人、…の回になっております。キングダムではね、秦は愚か天下に、ね、その部位が、武名がね、轟く、中華屈指の武人、毛部。史実でのね、実態はどうであったかと、それをご紹介というところですね。ちなみに前回の放送で述べましたが、今回からね、放送第109回目までね、字幕付きキャンペーン実施中でございます。なのでね、今回、YouTube でね、ご覧いただいている方は、字幕がついてね、わかりやすいと思います。はい、それではね、毛部のエピソードに入っていきましょう。毛部、戦国時代の、ね、秦の将軍で、秦の始皇帝に仕えた人物ですね。父は同じく秦の将軍の毛豪、子にね、秦の将軍である毛典と秦の官僚である毛義がいますね。毛部の生没年は不明。さて、今回の流れといたしまして、先にね、キングダムでの毛部について説明して、その後にね、史実の毛部はどうであったかをご説明いたします。はい、ではまずね、キングダムの毛部をご紹介と。ちなみに紹介の都合上、最新刊の69巻時点までの毛部の内容を述べますので、ネタバレが嫌だという方はね、少し飛ばしてください。11分6秒まで飛ばしてください。そうすればね、キングダムのネタバレは回避できると思います。ちょっとね、前後、ちょっとずれちゃった方は、11分6秒あたりで前後で調整して、うまい具合にね、調整していただいて、ネタバレ回避していただければ幸いでございます。真のね、大人物にして、秦国のね、実権を握る呂不韋、その呂不韋のね、派閥である4人の幹部こと、呂氏四中の一人としてね、物語にね、登場します。史実同様に秦の将軍で、最新刊69巻時点ではね、秦の将軍職のトップであるね、六大将軍の第一将に任じられています。家族構成で判明しているものは、父毛豪、子毛典、毛義。これについてはね、史実同様ですね。
ちなみにその連載前の読み切りの作品があるんですけども、そこではね、まあ、モーブの、ね、姉が登場します。まあ、キングダム本編では、まあ、モーブの姉は未登場なんですけども、もしかしたらね、今後モーブの姉が登場するかもしれません。ちなみにその読み切りに出てきたモーブの姉はね、あのモーブと全然似てなくて、まあ、耳うるがしいね女性でございました。モーブと素子というタイトルの、作品になっておりますので、まあなんだろうな、あのまあ検索すればね、すぐにまあ出てくると思いますので、まあ気になる方はね、まあご覧いただければと思います。で、まあ、モーブと同じくね、女子四中の一人であり、その講師でね、秦国の軍司令と、右丞相をね、兼ねている、まあ、将兵君っていう、まあ、キャラクターが、まあ、キャラクターというか人物がいるんですけども、この人物は幼馴染にして、まあ、親友と、まあ、そういったね、設定になっておりますね。まあ、戦場でのモーブは武で策を凌駕するとも称され、まあ、武人としてのね、真最強である、と同時に、中華全土でも屈指のね、あ、見ても屈指の武人でございます。獲物であるね、大水をね、まあ、片手に、戦場を暴れ回る姿はまさに鬼神そのものといったところですね。まあ、傭兵に関しては、まあ、己の武力を用いてね、士気を高め、振り立った兵を、それによってね、振り立った兵で一気にね、押し潰すという、まあ、力技であり、そのため、モーブはね、まあ、その、猪突猛進と称されることも多いんですけども、まあ、全くのね、まあ、イノシシ武者というわけではなく、まあ、写真掛けのようなね、高度な傭兵も行います。まあ、キングダムオリジナルの戦いであってね、まあ、趙と秦との間に起きた馬陽の戦いでは、秦軍の副将となるんですね。まあ、持ち前の武力で、まあ、勢いに乗るんですけども、趙の軍師、趙操の策によって、まあ、壊滅寸前の窮地に陥ります。まあ、モーブのね、失態によって結果的に、まあ、この時のね、秦軍の、まあ、総大将の、まあ、王騎はですね、まあ、重傷を負ってしまって、まあ、モーブはね、あの、王騎をね、戦場から離脱させるために突破口を開き、その後ですね、王騎から、秦軍の顔になるべき一人と、これからのことを託されます。蘇、趙、魏、韓、燕の、五カ国合従軍との間に起きた、紀元前241年の韓国間の戦いでは、東軍と共に合従軍の主戦力たる蘇軍を担当します。蘇大将軍韓明と一騎打ちを繰り広げ、死闘の末に討ち取って韓明軍を撃破し、撤退する合従軍を猛追します。ちなみに韓明については、第40回目の人物紹介で取り扱っていますので、よろしければご視聴ください。論功行賞では功績第一としてモーブは大将軍に任命されます。老愛と新王政の母太后により愛国の建国宣言がされた後、秦国に侵攻してきた蘇軍を盲点とともに迎撃します。ちなみに老愛については第81回目の人物紹介で取り上げていますので、よろしければご視聴ください。紀元前235年、その重工に3万の兵を率いて侵攻し、魏の返答を待たずに開戦。キングダムオリジナルの戦いであるこの重工の戦いでは、まあ完全オリジナルというと、まあそうでもなくて、四季のね、蘇征夏に、紀元前235年に秦と魏が蘇を攻めた記述があるので、その記述をね元ネタにして話を膨らましたっていうのが、まあ、正しいところなんですけども、まあ、何にせよね、重工の戦いでは中央突破による敵将マウンの軍本陣壊滅を狙いますが、失神したマウンを見て標的を変更するもたどり着けずに失敗します。同盟国、である魏軍と合流後は、党とともに蘇軍たるマウの、マウ攻撃軍と対峙。ちなみに党、あの、まあ、内史党については、第95回目のね、人物紹介取り扱っていますので、よろしければご視聴ください。魏軍、のね、助行を得て、
東軍とともに、マウン軍に突撃してですね、モーブはですね、マウン軍、この兵団を撃破してマウンと一騎打ちをするも、先にね敵本陣が陥落したために決着をつける前に、重国軍が撤退します。紀元前234年には六大将軍、第一将に任命されます。はい、以上がキングダムでのモーブの足跡となります。漢明やマウのような至高の武人とのね一騎打ち、さらにね現時点で六大将軍第一将であり、まさしくね秦における武の象徴といえる存在でしょう。では本番と、ここからはですね史実のモーブについてご紹介、その実態、史実のモーブはどうであったか、ですね、まず、モーブのルーツなんですけども、モーブ一族は生粋のね神人ではなく、もともとはね姓の人間だったんですけども、父モーゴーの時に姓、から秦に移っています。秦の少女王の在位に秦、に移ったようなんですけども、厳密に何年に移住したかとの記載がないため、モーブが姓、で生まれた後に秦に来たのか、秦生まれだったのかはちょっと不明です。おまけにその少女王の在位期間が長いから余計にね移住時期が分かりにくいっていう感じなんですよね。キングダムではモーブはモーゴーと共に秦、に移住してきた描写があるんですけども、まあ、史実的にあの描写はあくまでねその可能性があるという程度の代物でございます。ちなみにその史記秦、本紀にて、紀元前285年に秦の武将としてね姓を攻撃し姓の城を奪った、人物として、モーブのね名前が、まあ、記載されているんですけども、まあ、年代から見てね今回紹介しているモーブとは、別人と思われます。まあ、またはね単に、誤字であるとかね。さて、モーブの功績は司馬遷の史記の蒙恬列伝に見ることができます。それによればね、その内容は、紀元前224年モーブは王翦の副将となって王翦と共に楚を攻めて、楚軍を大敗させて大金星を挙げます。その際ね楚の将軍にして、楚平定の大きな壁であった公園を、廃止させます。翌紀元前223年モーブは楚を攻めて、楚府数を捕らえ、ついにね秦最大の敵である楚を滅ぼすことに成功します。以上と、モーブの事績終わり。短って、あれ韓国間での合将軍との戦いは、重工の戦いでのマウントの一騎打ちは、はい、そんなものね実際のモーブの実績には存在しないんですね。全部まやかし、全部ただの目くらましさとね、某和田アキ子さんにのね将軍みたいな、ことを言うとりますが、史実のモーブはですね楚の平定に携わった、つまるところこれだけなんですね。キングダムではねあれだけ、まあ、濃いキャラで、まあ、見せ場も多いモーブなんですけども、史実はほんの少しの実績しかありません。キングダムではですね、まあ、序盤から登場するモーブなんですけども、その事実、秦の天下統一直前に登場して、その後すぐにね、行方をくらますと。いや、まあ、秦最大の敵のね、楚を、滅ぼしたっていうのはめちゃめちゃすごいんだけどね。ちなみにそのモーブが関わった、楚滅亡の件は、史記の秦始皇本紀にも記載があり、かつねその内容が若干蒙恬列伝での、記載と違いますのでご紹介したいと思います。秦始皇本紀では、紀元前224年では、楚を攻めたのは、王翦のみで、モーブがね副将だった愚か、従軍してきた記述さえ、ないんですね。この時にね、楚を不数を捕らえるんですけども、楚将公園は死なず、その公園がですね楚の公子で、秦の右丞相を務めた、将兵君をね盛り立てて楚王とするんですね。翌紀元前223年に、王翦と蒙武の2将がですね楚を攻めて、楚軍を破り、将兵君は戦死し、公園は自害します。はい、以上がですね秦始皇本紀での、モーブの記述ですね。
紀元前224年の、租税めのね、記載がない分、なんていうんですかね、その、盲点列伝でのね、記載より、少ないわけですが、まあね、それより気になるのが、昌平君と蒙武が戦う、そういう点ところですね。これはね、キングダム的に考えると非常にね、意味を持つことでして、キングダム作中では、モブとね、昌平君は親友であり、ここの戦いはね、非常に、切ないものになるでしょう。シリーズのモーブと昌平君は別に仲がいいというかそういう記述はないのに、原先生がね、わざわざキングダムで親友設定にしたのは、確実にね、この時の信と祖のね、戦いをより、感傷的にね、描くための布石でしょう。その信天下統一最大のね、壁となる祖との決戦に、こんなね、ドラマティックな、展開を持ってくるとはさすが原先生と。まだ確実にそうなると決まったわけではないんですけども、さすがにこれはそういう話の流れになるでしょう。読み切りの時もね、そういう話の展開、蒙武とね、昌平君の戦いをエモくね、描く感じになっていたので、親友設定を生かさずにね、蒙武と昌平君の戦いを味気ない感じにしたらさすがにね、漫画家としてのセンスが、ないでしょう。ここの場面をね、どう原先生が描くのか、個人的にはね、今から、楽しみな内容でございます。ちなみにこの時の、外の決戦はですね、式にはね、王政のね、作戦が、見事ハマり勝利したとあるんですね。固く守って祖の挑発にも動じず、王政はですね、秦の兵にね、休息を十分に取らせて士気を高めて、公園がですね、秦は攻撃の意思がないと、誤認し、撤退したところをね、王政は追撃し、祖に大勝利すると、そう記述されており、正直ね、蒙武が具体的にどう活躍したかっていうのは分かりません。蒙武がね、この作戦を進言した描写もありません。式でのね、蒙武の印象は王政のね、ただのお化けのようにすら、感じられてしまいますね。唯一のね、活躍もあっさりしたもので、その場面でのね、スポットライトはね、王政に当たっていますんでね。さて、そんな、王政のお化けの蒙武、ちょっとここまで行ってしまうと、蒙武ファンから怒られそうなんですけども、王翦の副将蒙武、王翦と蒙武のコンビ、その存在についてはね、史記の、記載ではわずかなんですけども、当時の情勢とかね、流れを鑑みて、いろいろと、考えることはできます。一つ目はですね、蒙武は息子の尻拭いで、王翦の副将となった、パターンですね。そもそも王翦、蒙武が袖目をする前年のね、紀元前225年、新王政、さっきから新王政っていうのは、後の始皇帝のことですね。彼はですね、祖の攻略に必要な兵数を秦の将軍李信、キングダムの、ね、主人公として有名な人物ですね、李信と、老将王翦に尋ねるわけなんですね。これに李信は、20万、王翦は60万、人と、必要だと、答えて、新王翦はですね、王翦を猛録したと捉えて、若く、ね、勢いにある李信の言を採用し、李信とその副将蒙恬、蒙恬はね、蒙武の息子ですね、彼らにね、10万ずつの兵を託して、その討伐に向かわせるんですね。しかし結果は秦の大敗。この凄惨たるね、結果に対して、秦王政はですね、王翦の、邸宅を自ら訪ねて、訪れて、将軍の任を与え、これによりね、王翦とね、副将蒙武は、祖と戦うことになるんですね。この流れから、蒙武がですね、王翦の副将として、祖との戦いに赴いた理由として、息子蒙恬の失態の責任を取らされた形での出陣、あるいはね、息子蒙恬が失った信用を取り返す機会を与えられた形での出陣、出会ったとする考えが、できますね。
で、もう一つはですね、モーブはオーセンの優秀なブレーンだった、パターンですね。そもそもね、秦と趙の戦いにおいて、趙を攻めた将軍はモーブの父モーゴーであり、モーゴーはね、趙の余ったものを城を攻めております。その過程で、モーゴーはですね、三秦、趙、魏、韓のね、事情を知って、モーブはね、父モーゴーからその地理とかね、情報について学んだことは、予想できると思います。モーゴーはですね、紀元前240年に亡くなり、モーゴーの死後、趙方面の経営に当たったのが、オーセンだったわけなんですけども、オーセンはですね、趙の事情に精通していたモーブを欲して、自身の配下としておき、モーブはね、オーセンにとって有力なブレーン的存在であった、可能性はありますね。式ではですね、宋平定というね、大仕事に際して、ポットでな感じで登場するモーブなんですけども、モーブがね、超大仕事を任されたことから考えて、実はね、師匠に記述がないだけで、オーセン・モーブのコンビはですね、前々から存在し、かつね、その功績にね、定評があり、彼らならね、退任を果たすであろうとして、オーセンと副将モーブがね、任務にね、任じられたと考えることができます。オーセン・モーブのコンビがかねてからね、定評があるにもかかわらず、モーブのね、功績がほぼ記載されてないということについては、モーブがね、攻めではなく、守りに定評がある人物であったからと、する説があるんですね。戦国時代のね、砲家である、韓非の著書、韓非子にですね、それから勝負に命じて、東軍の兵士を率いて進行させれば、というね、内容の文言が記述されているんですね。この勝負が、実は蒙武であるという説があって、この説をね、全面採用するのならば、この発言はですね、紀元前233年のことと考えられるため、この年にですね、モーブは東軍にいる兵士たちを率いて、東軍の守備に当たっていた、ものと考えることができますね。このことからですね、モーブは守備に定評のある人物であり、どうしてもね、攻め手より地味になりがちな守りでゆえ、攻勢がほぼ残っていないと考えることも、できるといった話でございます。さて、オーセンとね、モーブにより、祖が滅ぼされ、その地をね、秦の一軍にし、やがてね、秦が、他の国も滅ぼし、紀元前221年に、天下統一を果たすと、王子とね、孟子の勲功は多大であることがね、認められ、名将としてのね、名は、後世にまで語り継がれることになります。ちなみにその大功績を打ち立てた孟子、天下統一後、蒙武のね、一族はどうなったかというと、秦の始皇帝の死後、秦の第二代皇帝、胡亥の時代にはですね、王子一族はね、滅ぼされて、孟子一族は、滅ぼされてしまうんですね。なんということでしょうと。名声をね、欲しいままにした孟子がなぜ、これにはですね、中国史上屈指の悪役として名高い、秦の大宦官、張衡が大きな原因となるのですが、実はですね、わずかながらですが、蒙武がね、その、孟子の滅びに関わったとする説もあるので、孟子のね、滅びについてご紹介したいと思います。秦のね、天下統一後の孟子の名声はすごいものでして、蒙武のこの盲点は、秦国内は愚か、威勢はですね、郷土にまで響きます。始皇帝はですね、孟子の者たちを非常に尊重し、彼らを信用して、賢く才能があると見なしたんですね。そしてね、蒙武の子である、蒙毅はと言いますと、蒙毅をね、身近に置き、蒙毅は上系の位にまで上るんですね。始皇帝がね、行幸する際には、馬車に添い乗りし、朝廷内では始皇帝の前に控えていたと。将軍やね、大臣たちは進んでね、こんなね、二人とね、争おうとする者はいなかったんですね。
流星を誇った、2人にインドを渡したのは、先ほどにも述べましたが、真の宦官長江でございます。長江らは盲点をね、冤罪で、自害に追い込み、盲期に、対してはですね、かつて長江が大罪を、犯した、時にですね、盲点を犯した時、盲期はね、長江に死罪を当てたことがあり、そんなこともあってかね、盲期は、冤罪を食らってます、中殺されてしまいます。長江がね、自身の権力を何ですかね、その守るため、怨恨によってね、王子に引導を渡したという解釈が一般的だとはね思われますが、実はですね、長江は、復讐、として、孟子をね滅ぼしたとする説があったりします。長江はですね、代々、悲惨な身分ながら、趙の王家の一族にあたる人物なんですね。先にですね、孟豪の死後に、趙の経営にあたったのは王翦で、孟豪はその副官として働いた可能性は述べました。趙を平定した後に秦王翦自らね、趙の都簡単に乗り込み、かねて王がね、趙で生まれた時に母とね旧縁関係にあった多くのものを、穴埋めにして殺害 しました。当時のね、趙は王翦のね経営であって、この秦王のね虐殺の実施に関しては、王翦はね一枚噛んでいた可能性があると。王翦の副官である孟武も、この虐殺のね実施に、一枚噛んでいた可能性は考えられますね。この虐殺で、趙のね王族関連の人がね死した可能性はあって、趙子はですね、親族や親しき人を失ったため、孟子に、復讐の念を抱き、後にね孟子を滅ぼしたと考える説が、あったりするわけなんですね。この場合ですと、孟武は、孟子滅亡の要因を作ってしまったと、そうも言えるわけなんですね。はい、以上が、史実に、における、孟武についての項目でした。孟武に関してはですね、王翦とともに、大国宋を滅ぼしているので、決してそのね、取るに足らない存在とは言いませんが、そのね実績がこの外の戦い、宋を滅ぼしたくらいしかなく、史実においてもね、キングダムのような活躍ぶりであったとは、お世辞にもね言えないでしょう。またその合力無双みたいな記述記載はですね、師匠にはなく、毛武がね、策を武で凌駕するような、当代一級品のね武芸者、武人であったという証明はできません。ただ逆もしかりで、記述がね少なすぎるので、毛武がね当代一級品の武芸者武人ではないということを証明しきることもできないのも、正直なところと。実際に起こったことすべてがね、史書に記載されているわけではないんでね。ただその史実ではね、謎が多くパッとしない孟武はですね、キングダム内で、魅力あふれる、人物で、武を極める至高の武人であることは、揺るがぬ事柄と。案外ね、実際の孟武も、そんな人物だったかもしれません。はい、以上が孟武のエピソードでした。いかがだったでしょうか。キングダム作中ではですね、宋の巨人漢明を討つなど活躍を見せる孟武ですが、史実ではですね、地や子と比較して活躍の記載やね、その足跡はほとんどなく、中核氏の武人、秦国最強の武人とはお世辞にも言えない感じでしたね。というか、その父も孔孟天と比べて、謎がね、やっぱ部分が多すぎるんですよね。しかしね、逆に言えば、記載が少ないからこそ、キングダムでああいうね、悪の強い人物に仕上がったと言えるかもしれません。
以前その漫画家のねどなたかがおっしゃっていたんですけども、歴史漫画を描くにあたり史実にあまり記載のない人物はですね、広い範囲で脚色が可能なので作家としては美味しい存在みたいなことを聞いたことがありまして、まさにね原先生にとってモーブはそういう存在なのでしょう。あとそれとですね、キングダムの話題として、先月中旬にですね劇場版キングダムのね第4代の公開が公開決定が発表され、アニメ版キングダムに関しても、第5シリーズがね来年、2024年1月6日よりね放送開始されるという、キングダム好きからしたらね歓喜の焚き火を上げたくなる状態なわけなんですね。キングダムから、まあ、目が離せないと。ちなみにね、今後もまあ便乗商法じゃないですけども、劇場版キングダムがね公開されたり、アニメシリーズがね始まったりと、キングダムのね節目の時にキングダム関連会を実施しますのでお楽しみにと。さてここで次回予告、次回はですね中国市場の医者をご紹介。その人物はなんとみんな大好きデザート杏仁豆腐のルーツを作った男。お楽しみに。あとねありがたいことに本チャンネル10月22日時点で無事3周年を迎えましたので、次回のね人物紹介の回とは別に、紹介する人物にちなんだ動画をね1本、アップロードいたします。こちらそのゲーム実況でもね旅行でも替え歌でもない完全新企画となっております。お楽しみに。はい、本チャンネルではですね、まあ今のような感じで定期的に中国史の人物を紹介していきます。主にね、私が好きな春秋戦国時代の人物を紹介していきますが、他の時代もね、紹介していきます。皆さんにもね、お楽しみいただけますようコンテンツ作りをしていきますので、まあファンになっていただいてね、ぜひぜひチャンネル登録、フォローをお願いいたします。高評価、コメントもお待ちしております。はい、それでは次回の放送でお会いいたしましょう。黒政でした。バイバイ。